7番ユリア・シュベスチェンさん、ハンガリー。 Number 7 representing Hungary, ユリア・シュベスチェン。ハンガリー、ユリア・シュベスチェン、ショートプログラム第5位。高いジャンプを十分に堪能してみてください。仮面の男です。最初のジャンプ、相変わらず高さのあるトリプルルッツジャンプでした。彼女の場合は上に上がってから回転を開始するような、そんな余裕と高さを感じます。ステップを挟んでいます。今のはトリプルループだったんですけれども、回転不足で降りてきてしまいました。はい、五十嵐さん、はい、この曲はヤグディンと同じ仮面の男を彼女も使ってるんですが、はい、曲想としてはどうなんですか？スケーティングとマッチするんですか？やはりメロディーラインを、ね、捉えていくのか、はい、あるいはそのビートを捉えていくのか、まあ、それによってその表現方法が変わりますので、あ、まあ、そういう意味では、ね、非常に雰囲気を、ね、出しやすい曲の一つだと思います。そうですか。トリプルルッツのはずですね。一回転です。これも抜けました。これもダブルアクセルのはずでした。終盤に向けてちょっとスピードが足りません。ハンガリー、ユリア・シュベスチェン。ショートプログラムは5位でしたが、ジャンプの回転のなさがちょっと佐藤さん目立ちました。そうですね、特に外国の選手
入国してからちょうど今疲れが出てきているところだと思うので、やはりその辺が調整は難しくなっているのではないでしょうかね。あ、最初のコンビネーションです。ここはステップを入れたシーンですね。そしてトリプルトーループ、はい、腹筋と背筋が強いですよね。これだけの大きな体をこの高さで頑張ってしまうんですから、かなりの筋力が必要とされます。164センチ、最後はビールマンスピンでした。現在のところ6人が滑って、オンダが2位、ニコディノフは今日のフリースケーティングは満足いく出来ではなかったんですが、トップはキープしています。オンダがソルトレークシティオリンピックへの切符を手にするためには今日まず3位以上というのが一つのポイントですが、さあどうでしょう。テクニカルメリット 5.1、 5.4、技術点はほとんどが5点台、カナダのジャッジが 4.8、 0.6 のこの開きがあります。これを減点は五十嵐さん、やはりジャンプのミスと言いますか。そうですね、それとやはり失敗がですね、後半に固まったということですね。ですから印象がやはりミスの印象が強くなってしまいます。表現力プレゼンテーションです。こちらは 5.0 から 5.5 まで、シェベスチェンは7人滑って第3位、オンダは2位キープです。5-2 5-5 5-3 5-3 5-2 5-0 5-3 5-4 5-3 Thank you.